またガクトが吠えてんの？あの人も最近カマチョだからな。インプレッションめっちゃすごいな。これ何これ？ 3162 万見られてんの。インプレッションエグすぎるけどね。表示件数めっちゃすごいよ、これ。これはすごいね、これ。300万じゃないんだよね、これ。3162万7000件表示されてるからね。何よりまずこれが驚きだわ。とてつもない表示件数だからね。話は変わるが、何から変わったのかすげえ気になるけどね。話は変わるが、20代の4割が童貞だって聞いた。みんなもっとセックスしろ。なんで20代で4割も童貞がいるんだ、教えてくれって。まずそもそも20代で4割が童貞はマジな。まあ20歳から29歳までの男性のうち4割が童貞という。ねえ、なんで4割も童貞がいるんだ。なんでこれがそんなにバズってるの。あ、そういうことか。X とかネット上だと童貞の男性が多いから、ガクトにバカにされたと思ってキレてる人がいるってことね。その4割の人が。4割の人が、お前にはわかんねえよと。お前みたいにチヤホヤされて、ね、明るい道を歩んできたガクトにはね、女に囲まれてるガクトには、俺たち4割の気持ちはわかんねえよなっていうので、ピキってるってことか。そういうことかな、おそらくね。そう。うるせえよ、みたいな。大きなお世話だよ、とか。煽ってんのか、てめえ、みたいな。ね、教えてくれじゃねえよ、みたいな。お前には逆にわかんねえよ、みたいな。教えたところでって。俺たちのことなんてよ、みたいな。なんなら自分の、ね、今までどう人生生きてきたかまで書いてるやつもいるんだろうな。俺はさ、小学校だって中学校だって友達もいねえしさ、なんなら女の子と手もつないだこともねえしさ、つって、ずっと同人誌読んでるしさ、みたいな。そんな俺にお前の気持ちがわかんのかよ、みたいな風に多分、語り部たちがいっぱいいるんだろうね。いやー、なるほどね。だけど、GACKT に言いたいんだけど、まあ、いいネタ振りだと思う、これに関しては。まあ、GACKT も X、Twitter が分かってきて、どういうことをつぶやいたらバズるのか、どういうことをつぶやいたら、いいねがつくのか、どういうことをつぶやいたらリプが来るのかってのも多分もう分かってんだよ。だから、別に、本当にこういうことを思ってるわけではなくて、こういうことを話し変えてつぶやいたら、盛り上がるだろうって思ってんだろうね。で、これ、ごめんなさい。何に話してて、何から変えてこれになったか分かんないけど、多分、このつぶやきの前のつぶやきって、多分まとまることなんかつぶやいてたんじゃない？ガクト、きっと。まあ、世の中の話とか、リアルな話とかつぶやいてたんじゃない？で、多分そっから、急に話し変えて、こんなことつぶやいたと思うんだよ。で、そのギャップもまた一つ、バズる要素なんだよね。例えば、この一個の前に、例えば、岸田首相のことをつぶやいてたりとか、もう税金がどうのこうのとか、今の世の中はとか言って、真面目なことを言ったのに、いや、話変わるんだけど、なんで童貞っているの？とか言うと、なんで急にそうなったってなるから、ブワーってまたそこに人が集中するじゃん。だから多分それでね、やってんじゃねえかなと思うんだよね。だからガクトはね、もうかなり分かってると思う。X が。今までいろんなことをつぶやいて、いろいろバズってきて、こうこうこうしたらこうなるってのが分かってるから、多分わざとやってるんだよね。別に童貞をバカにしてるわけでもないし、なんか本当にこういうことを思ってるわけじゃないんだけど、こういうことをつぶやいたらネタになるだろうなってことじゃない。だけど、やっぱり、ガクトは勝てないよ。ガクトが勝てないと思う、俺は。それなんでかっていうと、やっぱりインターネットはやっぱ童貞の見方めっちゃ多いから。魔法使いの見方が多いんで。だって、童貞って害ないじゃん。正直。ね、いて面白いじゃん。そう。だからね、GACKT は勝てないよ。こんなことをつぶやいたって、どんだけインプレッションついたって、童貞には勝てないよ。童貞は、X とかインターネットでは最強だから。なぜか処女はね、そんなにね、取り上げられないんですけど、童貞たちはね、もうね、最強だから。だから、バキ童だって有名になったじゃん。ね。だって、あのバキ童が有名になったってそういうことだからね。ってことかなと思いますけどね。童貞って人います？年齢は聞きません。これガチな質問。童貞だという。自分は童貞ですという。本当に？ネタ抜きでだよ。ちょっと待って、俺でも見たことある名前の人も結構いてさ、リアタスに来てくれてる人もいてさ、ガチで4、50のおっさんの人が手を挙げてるんだけど、本当に？ネタじゃないよね。本当にさ、俺より年上な人もさ、手を挙げてる人がいるんだけどさ、ちょっと見る目変わるわ。本当に童貞な。嘘じゃないよね。結構いますね。でも、4割はさすがになかったな。ほんとちょこっと1割ぐらい。逆に女性目線、童貞さんはどう思う？まあ、童貞さんと一緒になるっていうふうに仮定して、まあ、そのお相手の男性が童貞だと。どう思います？それは別に特に何も関係なしに。あまり気にしない？それとも気にする？むしろ好き？どれ？気にしない、気にする、好き、どれ？
気にしない気にする、好きで選ぶならどうする、相手がこれからまあ営む男性が童貞だって分かった時に、うん、あ気にしない、うん、気にする、でむしろ童貞ってのがプラスみたいな、好き、おい童貞だもん、夢あるぞなあ、見ろお前この意見を、気にしないがほとんどだぞ、気にする人も1割2割しかいないぞお前、これ童貞どもねえ、見ろお前ら、しこってこいねえ、よかったじゃねえか俺、お前ら気にしてるかもしれないけど、世の女性たちは、とか世というか世の中のさらに小さい、ノリユキラジオですけど、ノリラジ内では気にしないがほとんどなんだから、ねえ。ねえ、だから、お互い気にしすぎなんだよね。例えば女性は、例えば太ったとか、体重とか、すっごい気にするかもしれないけど、まあ、自分のためにね、美のために痩せるっていう人ももちろんいますが、男性からすれば別に太ってるよって思う人あんまいないしね。俺らからすればね。全然そのままでいいじゃんと思ってるのに、女性はやたら痩せたがるみたいな人もいるし。逆にこの童貞っていう話になると、男は童貞気にしてるかもしれないけど、女性は全然気にしてないみたいな。やっぱり、ね、別の生き物なんですよ。やっぱね、分かり合えないよね、そこはね。ノリラジ合コンする。タヌカナじゃねえよ、俺は。タヌカナのところ行けよ。でもタヌカナのところは結構絞られるんだっけ、身長も低くないとダメなんだっけ、あれどういう設定なの、あれは、うん、どういうルールなんだろう、あのタヌカナ合コンは誰が出れるんだろう、身長も低くないとダメなのかな、前にそのタヌカナが炎上した件の男性じゃないと出れないのかな、なかなか厳しい、あれは弱男弱男ホビホビじゃないと無理ってこと、そうなんだ、170センチ以下の人は人権ないやつが、そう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 。あれも、タヌカナの友達がチクったんだよね。まあ、あれもかわいそうだけどね。別に当時のタヌカナは今より全然閲覧も少なくてさ。なんなら陰口程度にこそっと喋ってただけなのに。なんかそれをなんか、広く拡散されて、ほんで、当時ね、プロ選手としてゲームやってたのに、もうスポンサードも全部外れてしまって、クビになりましたからね。うん。まあ、その方が、今の方がね、伸び伸びやってるかもしれないけど、なんかさ、例えばさ、もう元から影響力があってさ、元から数字も持ってて、もうたくさんの人に見てもらえてることを自負しながらもその場で言ったりとか、例えば、インターネットの公式放送で言ったりとか、テレビで言ったりとかだったらわかる。それはその当時のタヌカナは、まあプロゲーマーっていうところがやっぱ一番でかかったよね。あれがプロゲーマーじゃなかったら炎上することなかったんだけど、ね、自分がゲームをして収入を得る、ね、スポンサードされてるチームにも入ってるような人が、やっぱりその自分の放送だからといって閲覧とか関係なしに、そういうプロという立場の人間が不適切な発言することってよくないよねって言ってめっちゃ燃えちゃったんですよ。そう、でもね、喋ってる内容とね、そういったものはね、別にね、特に何もないんですけどね、やっぱプロっていう立場がね、やっぱりね、その問題だったのかなっていう感じはしますけどね。まあ当時も喋りましたけど、同じこと。例えばヒカキンが不倫してたら炎上じゃ済まなさそう、うん、なんで俺のネタを入れるのそこに、うん、別にヒカキンが他のことでもいいじゃんか、猫をぶん投げたとかさ、ねえ、他のことでもいいのに、なんでそこに不倫を入れたのかよくわかんないけど、なんかチクッとするのやめてもらってもいいですか、はい、飼ってる猫ぶん投げたでいいじゃない、そんなの。そういうことしたら炎上でも炎上なるし、うん、わかんないでしょ。あ、じゃあ逆に聞くけど、ヒカキンがそういうことをしてない、なんか、そういう保証あるのじゃん。ヒカキンが。絶対にない保証あるの。出てないだけかもしんないじゃん。出して出てないだけかもしんないじゃん。出したけど出てないかもしれないじゃん。ね、出して出ちゃったのは俺だけど、ね、出して出てない可能性だってあるでしょ？それは。うん、あんだけ有名なんだから。引く手あまただろうし、そんなの。異性からの声かけなんて。そうでしょ？ね、俺ばっか言われますけどもね。今年なんか見てくださいよ、メディアのニュース。ねえ、炎上系のニュースの 65% が不倫やないか。なあ、不倫ラッシュだよ。2023年なんて、とんでもない。みんな気をつけろ！ほんとね。だいたいそういうことはな、自分の欲とか甘さから来るもんなんだよ。しっかりしてればね、そういうことにならないの。どいつもこいつもさ。ねえ、気を引き締めろって話だよ。なあ、いい加減にしろよ、お前。いつもさ、ケツの穴引き締めてさ、やることやっときやがって。バカか。ほんとに。しっかりしろよ。石川の雪。あったか？クソか。なあ、来年も再来年も意識を強く持ってやってけ、この野郎。セカンドパートナーって言い方変えてるのどうなんだろう、ね、あやなんのやつ、あやなん夫婦。あれは特殊ケースじゃない。両方ともでしょ。両方ともだよね。特殊ケースだよね。まあ、そういうのってさ、違法ではないからね。不法ではあるけどね。罪ではないからね。
その夫婦間において両方ともが認めているのであれば成立するものではあるけど、お子さんがいらっしゃいますからね。だから炎上してるんだよね。これがもし子供がいなくて夫婦だけの関係だったら、まあもうちょっと多分違ってはいたんだろうなっていう感じはしますけど、お子さんがいる以上お子さんが大きくなっていきますから、なんかそこを言う人が多いんじゃない。だけどお子さんがって言うけど自分たちのお子さんじゃないから、外野も外野で踏み込みすぎだよなっていうふうにも思うし、本当に非常に難しい問題だよねこれはね。そう、自分の子供であればあれだけど、自分の子供じゃないのに、そのよそ様の家庭の子供なわけだから、結局その子供が幸せだったらそれでいいわけじゃないですか。でも子供の気持ちって俺らには分からないわけじゃん。それを一般的な価値観から見て良くないよねって。でもね、一般的価値観で言えば、世論で言えば良くないのは分かるんですよ。それは当たり前のことなんですよ。だけどその家族にとってはどうか分からないわけで、親のすべきことって、子供が18歳、まあ、成人、まあ、基本的には成人になるまで、大きくなるまで子育てをすることじゃないですか。産んだ以上はね、幸せにして。そうだ、それが成立してるのであれば、他人がとやかく言うあれはないと思うし、ぶっちゃけ見えないからね、そこに関してはね。そう、ただまあそのリアルタトゥーよりネットタトゥーのが残りますから、今のインターネット時代、親のことを調べれば出てくるので、子供たちが自我を持ってね、ある程度動けるようになってきた時に、まあ調べたりしてね、自分たちのことをね、それが出てきた時にどう思うかってところもあるから。本当にそのインフルエンサーとか YouTuber とか配信者なんかもそうなんですけど、家族を作るっていうのは非常に難しい問題ですよね。普通の一般的家庭とはわけが違うから、残っていく、可視化されていくもんだから、何かあったら叩かれるし、逆に何かあったらすごくあのみんながね褒めてくれたりとか拍手してくれることもあるんですけど、結婚式も盛大だけど離婚も盛大ですからね、インフルエンサーっていうのはね。なんでまあ何とも言えないですけどね、そこはね。一夫多妻制が普通の国でやりゃいいのにねっていう。一夫多妻制か、一夫多妻制はしたければすればいいと思うけどね、俺はね。うん、だ少子化対策にもなるしね。そう、場合によっては別にすげえお金持ちの男の人がもう何人子供産んでも何人奥さん持っても飯を食わせていけるだけの財力を持ってるのであれば、別にあの一夫多妻制であってもいいんじゃないの。それはだって国が潤うじゃん。例えばじゃあ子供目線考えてみてよ、超貧乏な家庭で生まれた子供と、例えば一夫多妻制だけど金持ちで生まれた子供ってどっちがどう思うかって、これ答え分かんないじゃん。別に貧乏で生まれても幸せだっていう子供もいるし、貧乏で生まれて嫌だなっていう子供もいるし、一夫多妻制のところで生まれたけどめちゃめちゃ金持ちで自由にさせてくれてこの家良かったなって思うかもしれないし、金持ちの家で生まれたけどなんかむしろ親の愛が伝わらなくて、うちには金がいっぱいあるけど愛がなくて嫌だっていう子供もいるし、まあ、分かんないですよこれは。もうぶっちゃけどういう家庭で生まれるのが正解かはなくて、どこで生まれたってその先がすげえ重要だからね、子供親次第のところあるからね。なんか個人的にはその、なんだろう、今 LGBTQ とかいろんなことで騒がれたりとかもしてるし、まあいろいろ理解とかも深まってきてるし、いろんなニュース出たりもしますけど、なんか本当に少子化を止めるんだったら、一夫多妻制を本気で考えた方が話早いかもしれないですね。だって今ってどんどん税金が上がってってさ、ね、どんどん収入が落ちたりすればさ、もう無理じゃん。子供を産んだり育てたりとか、家族作ることって無理になって怖がるから、男も女も怖がるから、どんどん独身、男性独身女性が増えていきますからね。しかも、男女平等の時代って言われてて、女性も、やっぱり、賃金で見るとね、男の方がまだちょっと高いですけど、女性もだんだん一人で生きていけるだけの、収入を得られるような社会になってきましたから、女性も無理して結婚する必要もないし、無理して子供を産む必要もなくなってきたから、どんどん独身男性独身女性が増えてきますからね。そうなると子供少なくなってきますから。そう、老人が老人を見る時代になってくるし、ね、今はまだいいかもしれないけど、これ50年後60年後どうするんだって話ですよ。このまま少子化が続けば多分100年以内に日本終わりますからね。子供が生まれなくなるんですよ。みんな産むのやめた、みんな結婚するのやめた、みんな各々で生きてもうウィンウィンの関係でやっていくってなったら、日本終わりますからね。どう食い止めるんだってとこですよね。まあ、だから外人がいっぱい入ってきてるね、外国の人がね、日本にね。そう、で事件起きましたけどね、横浜の繁華街で日本人5人が飲食店のタイ人をボコボコにしたんですよ。そう、ボコボコにぶん殴って、でもう殺されるぐらいボコボコに殴られたんですよ。お前らタイ人は国へ帰れっつって、このタイ人がって言って暴言を吐きながらボコボコにしたんです。でそれでやり返したタイ人は持ってたそのナイフ刃物を使って刺したんだよ。で刺された日本人は亡くなったんですよね。そう、でそれが事件となって、まあ、ニュースになったんですけど、
そう、まあそこもヤフーコメントすごいですよ。ブワーいろいろ書かれてね。まあほとんどの人が日本人が悪いとは言ってますけどね。うん、そうね。うん、まあだけど一部動画とかもありますけど、その刃物はなんか一説によるとその調理用の飲食店の人ですから、うん、との話ですけどね。まあどこまで本当かは分かりませんけど、うん、物騒ねっていうね。タイ人増えた気がするっていう。そう、あれタイ人のね、そう、飲食店の人だから。だからその周りの人の話によると普通に優しいタイ人だったみたいだよ普段は。そう、飲食店のタイ人の人なんですけど、50歳ぐらいの人かな、50代の人なんですけど、その近所の人から別になんかやばい人とか言われてるわけではなくて普通に温厚な人だったそうです。だから本当にそのボコボコにやられてやり返してやっちゃったんだよ、うん。でしかもその日本人5人がボコボコに殴ったのもなんかちょっと威嚇する程度のボコボコじゃなくて、本当にあの殺してしまうようなボコボコ加減だったみたいだよ。そう、だからこのままいたら自分が殺されるってことでやり返して、まあ、ぶっ刺したっていう。そしたらまあ相手が死んでしまったっていう、うん。まあ正当防衛は成立しないかもしれない、過剰防衛にはなるかもね。やっぱ刃物ってそうだから、うん、殴り返したぐらいだったらいいけど、やっぱ刃物って日本ではその刃物で刺すとか、まあ、銃で撃つとかってやっぱすごい罪重いですからね。だから正当防衛は成立しないかもしれないけど、うん、だけどその一般的に人を刺して殺してしまったっていう事件と比較すると、まあ多少はその同情というか酌量の余地があるのかなっていう感じはしますけどね、うん。私はいつまでもやりますので、よろしくお願いします。僕にとって配信は遊びじゃねえ。お疲れ様でした。 Thank you です。